2011年に東日本大震災が起きまして、その被災をした子どもたちの支援活動ということから始まりました。そして障害を持つ子どもたちが中でもトラウマとかそれからダメージが強いということで、その応援をして活動してきましたが、障害のあるなしにかかわらず安心して過ごせる場所というのを求められて、それでボーダレスアートスタジオをこちらに設置しました。ここでしか会えないお友達ができたり、それによってお互いにこう成長できるというか、いいところはこう吸収できていて無理強いしないので、本人もそんな嫌がらずにのみのみと参加できていると思います。まさしくこのスタジオを5年前に創設したっていうことが一つのターニングポイントです。そしてまた5年経った今なんですけれども、子どもたちの将来を見据えて学校を卒業した後に子どもたちが、どうするか、その居場所を改めてここの中に増設しようということで、準備を始めています。